はい、皆さん拍手で応援よろしくお願いします。せーの、よあのね、そこまではかっこいいね、それいらないから、上ちょっとね、みんなの応援が強すぎた、びっくりしました。どいてよ、じゃあ次、じゃあ階段降りる、そうですね、上がってきたところを降りたいと思います。じゃあ福山選手行きましょうか。ゆっくり一段一段降りましょう。押すでしょ。いや押さないぞ、押さない押さない。いや来月大会はあります。ああそうですか。ありますのでライバルじゃないですか、はい、押さないですよ。はい、まあそうですよね。どうぞどうぞ、お先どうぞ。はい、一段一段いきましょう、これね。はいはい、まだまだまだ、ちょっと待って、まだでしょ、はい、はい、ちゃんとバランス取って、バランス取って、バランス取って、すごい走りづらい、すごい走りづらい、いきます。はい、一段一段階段を途中で止まってほしいな。まだで、左、カメラ目線、はい、左左左、はい、右右右、はい、後ろ後ろ、そして、まだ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 、素晴らしい。もうじゃあもうテンション上がっちゃいましたから、はい、これもウイリーで降りちゃいますから、やめてください。そんな人間なことは、ウイリーで降りて、そうそう、おお、うわー、ごめんね、ごめん、危ない、本当にびっくりした、なんだこの男、危険度マックス。さあ走ってきましたよ、小山選手。はい、全部やっちゃったじゃないですか、これね。はい、まだあるんですか。あるんです。やっぱりあの今ね、割と地面をね全部走ってるじゃないですか。はい、僕ね、プロライダー、おそらく小川選手、先ほどのね、このジャンプ台で、はい、飛び乗れるって聞いたんですよ。は？いや、これね、こっからタカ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 、ピョンピョンってね、僕乗れるって噂で聞いたんです。あ、噂じゃないですか。なんかこれ、ちょっと噂見たいですよね。いや、見たいですよ、ね、いや、見たいよ、はい、見たいけど、リアルにやったことないし、動くじゃん、これ、動いて。そうですね、無理じゃん。で、これね、言っていいですか。はい、パタンってなります。いや、言わなくていい、それ。無理じゃん、その時点で。で、やっぱパタンってなります。そこがやっぱりそのプロライダーですもんね。どのようにこのとっさの状況に判断をするか。後輩こんな気持ちで育ててきたつもりはないんだけどな。見たいな、小川さんのスーパージャンプ見たいな。ちょっといい、はい、ちょっと待ってください。これあのね、さっき言ってきます、僕らのデモって打ち合わせとかなんか作戦会議とか一切してないんです。実はこんだけ揃えてますけども、こう出てから目と目でガーッてやってるだけなんです。ちょっと待ってくださいね、マイクカットしますから。もう一つだけ、前タイヤは当てない方がいい。あ、そう、うん、一生懸命考えると難しいな。さあ、小川止まれて、大丈夫、ハムマスのイベントやるよ、もう。はい、いいぞ、いいぞ、トムキュン、キュンキュン、どう集中して、ジャンプ、すごいすごい、ほら、歪んでるじゃん、すごい、無理だってこれ。だってトライアルはこの自然の地形を利用しますから、はいはい、そうです。だからこういう動くこともね、あります。いやー、よかった、なんでやらないんだ。こんな危ないことはできないんですよ。いやー、よかった。いやいやいや、じゃあ最後ね、いろいろ、はい、あの、フラマー選手の得意な技もいっぱいあるじゃないですか、はい、出していきましょうよ、ね、例えば、まあ、こうスタンディングでこう、ウイリーとかね、こう、はい、フラマー選手になると、僕になると何度バイクから降りてもウイリーができるんだよね。これからできます。なんかもっと技見たいな。技見たいですか。見たいです、見たいです。まあ、バイク君がテンション上がって行けよ、バタバタバタ、あのね、ちょっと言っていい、かっこいいやつが見たい。めっちゃかっこいいでしょ。
バイク君のこのテンション。いやいや、例えばね、例えばこう、はい、下までこうね、はい、リアタ上げても、これ向きを変えるとかね、そう、こういうやつね、すごい、こういうやつ。で、栗山選手ともなると、あれはなんかぐるぐる回れそうじゃないですか、こう見ながら。これね、3回で一周回ります。3回で、はい、1周、はい、今1周、はい、まだまだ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 、今やりながら考えました。これ2人同時にそろって言うんですよ。どう考えても無理。ちょっと待ってください、呼吸が。じゃあ、ショーガー選手とこれソロ系やります。はい、やりよ。やりたいのは気持ちはわかるけど、今正面見てます。はい、正面。3回でこの元に戻るから。3回で1周ね。はい、3回で1周ね。あ、息が合ったところってこと？そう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 、絶対合わないと思う。今日のこのデモのこの僕らの関係見たら合いそうですね。そうですか。1、2、3で1周ね。はい、とりあえず1周だけ回るのね。せーの、はい、ちょっとほら、もう合ってないじゃん。今、わかった、わかった、わかった。難しいですね。1周ね、1周よ。1周、向かないで行きましょう。せーの、はい、3周します。マジか、3周します。なのでぜひとも3回目のでも皆さん、かっこいい決めよう、かっこいい、大丈夫です。ちょっと前のお客さん危ないかも。一応ね、プロですけども、かっこよくね、たまにプロじゃなくなりますから、ダッシュをして、ダッシュをして、バイバイ。危ない、見ました、見た、最後最後にこうかっこ悪くなるじゃん、これすると。いやいや、かっこいいでしょ、今。まあ、このようにね、楽しくショーやってきましたけど、はい、残りまだ1回ありますよ。はい、この地元中国じゃないですか。はい、僕たちこう全日本選手権で結構戦ってますけど、はい、なんかその目の前にね、ポスターとかも貼っていただいてますけど、はい、10月に、はい、これですね、皆さん注目してください。はい、10月12日日曜日に、東名高速、岡崎インターですね。はいはい、岡崎インターのすぐ近くにね、全日本選手権中部大会が開催されます。はい、まあ、このようにね、人工物じゃなく本当に自然を相手に、ものすごい高さの岩だったり斜面は上がったりして競いますので、はい、本当に迫力ありますので、はい、生をぜひ見てほしいと思います。はい、まあ、今日なんかはこのように2人でやってますけども、この現場に行けば言葉も交わさないぐらいのバチバチしてます。マイクもないですね。はい、そうです。で、まあ、僕ら以外にもたくさんかっこいいライダー、うまいライダー、すごいライダーが揃っておりますので、ぜひとも皆さん応援に来てほしいなと思います。お願いします、お願いします。はい、それでは前列の方だけちょっとハイタッチをしてお別れしたいと思います。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとう。すみません、ですね、トライアルどうもご苦労様でした。この後ですね、名車ということで6台、7台のですね、皆さんが見たこともないバイクをですね、この場でサウンド走行を行いますので、もうしばらくちょっとお待ちいただきたいと思いますので、準備の方35分頃から始めたいと思いますので、ぜひ
見ていただきたいと思います。しばらくはちょっと暑いですけど、よろしくお願いしたいと思います。ありがとうございます。以上、トライアル賞でした。ありがとうございました。これからも応援します。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ではまた、2時半でしたっけ？で、3回目がありますので、ぜひともよろしくお願いします。ありがとうございました。